はい、皆さんこんにちは、セナです。今回ですけども、今までちょっとツインモーションの動画上げてたんですけど、今回ですね、ツインモーションの1個目の動画かな、のコメントでいただいてた、このセカンドハウス、僕の作品ですね、の、この屋根であったり、梁の作り方を教えてほしいという質問に対して、ちょっとお答えしていけたらなと思います。やった！今まではね、初心者編といいますか、入門編ばか撮ってたんですけど、今回ちょっと応用編になるので、心してかかってください。では早速やっていきましょう。はい、まずですね、この作り方なんですけど、まず口頭でパパッと説明しますね。まず一つ、塗りつぶしツールで、まず形取るっていうのが、まず一つ目です。でですね、その形取った後にですね、それをコピーカットしまして、断面形状っていうオプションから、いきまして、断面形状の断面形状マネージャーっていうのを開けまして、そこにペーストしまして、そこで断面の形を保存します。それが2個目ですね。で、その保存したものを開けまして、配置する。それで3つ目です。だから、1、2、3のステップを踏んでいくんですが、まあ、これがちょっとややこしいということなんで、実際にやっていきたいと思います。で、まずですね、今回作ろうかなと思ってるのは、こいつですね。こいつを真似して作っていきたいと思います。はい、その断面が今これです。まず断面を開けてください。断面でもまあ立面でもいいんですけど、なんせ、かたどりたいところを開けてください。今回ですね、僕の場合、形取るときに、この柱がだいぶ重要になってくると思うんです。なんで、まず柱を立てた上で、その柱に沿って自分がどのような形にしたいのかっていうのを、塗りつぶしツールを使ってやっていってください。例えばですね、これ今回上にやるんですが、こんな感じでいって、この円をうまいこと使いまして、こんな感じかな、こんな感じかなと。これね、だいぶ難しいんですよね。僕これ自体ね、実はこの作品、アーキキャドで作った作品、人生2回目の作品なんですけど、2回目でこれってもう本当に難しくて、てかこの作り方、全然載ってないんですよ、そもそも。断面形状で調べたら出てくるんですよ。ただ、断面形状でやらないとあかんとか、そんなわかんないじゃないですか。自由なね、曲線を、自分でかたどる方法なんて、絶対出てこないんで、僕もめっちゃ調べて、いろんな動画とか見漁ってたら、たまたまこれを使ってる動画がありまして、まあ、そこでなんとか知ったんですけど、ほんと苦労しましたね、これ。しかも2回生の夏前ですから、設計もまだままならない時なんで、特にです。まあ今は大体でやったんで、こんな感じでちょっと汚いんですけど、はい、繋ぎ終わりましたら、クリックで、こんな感じで塗りつぶされます。で、塗りつぶされたらですね、まあ、次行くんですけど、その前にですね、この塗りつぶしで一個一個やってめんどくさいことしたなと思った方は多分おると思うんですけど、例えばですね、このスプラインツールを使って、こうしたらめっちゃ楽やんと。めっちゃ好きに曲線を作れるんでね。で、これを、まあ、コピーして、真下にね、200つけたらもう大体綺麗に行くんで。で、まあ、直線。で、結べば、あとは、塗りつぶしで、あれっていうことなんです。ちょっとわかりました？要するにね、この塗りつぶしツールで、スペースキーでこんな感じでね、選択してあげて、あとクリックしていけばいいんじゃねっていうので、パッとしますと、こんな感じになっちゃうんですよね。まあ、なぜかと言いますと、このスペースキーが使えるのって調べてないんで僕の解釈ですけど、基本的に円でも使えるのは使えるんですよ。曲線でもね。ただ、曲線で使えるのって、一つの、こういう曲線だけなんですよね。だから、こうっていう複雑な折り返される曲線に対しては、スペースキーがもう全くの役立たずになっちゃうんですよ。だから、この状態ではもう何もできません。そもそも今からやる断面形状ツールっていうのは、絶対塗りつぶしツールがないと使えないもの。なんで、基本的に、まあ、簡単なものであれば、例えば、これだけだよ、いう方であればいけます。
こういうのであれば、こうやってスペースやったらもう早いです。めっちゃ早いです。これだけであとコピーしててやればいいんで。ただこういう感じの、今回の場合ですと全く使えませんので、一旦捨てておきます。でですね。はい、今回今これも塗りつぶしツールで作りましたので、もっと丁寧にやってくださいね。これもまだ丁寧にやってます。これをクリックしまして、コピーしてください。コピーなり、コントロール C、コントロール X、どっちかです。カットかコピーか、どっちかしてください。で、オプション開けます。で、先ほども言った通り、断面形状から断面形状マネージャーをクリックしてください。こちらが出てくると思います。これでですね、次に新規っていうのを押しまして、今回ね、まあ名前なんでもいいんですけど、1断面形状。あー、使ってた。じゃあ、11断面形状にしときます。じゃあ、こういうページが出てきます。この断面形状っていうページですね。が出てきますので、ここでコントロール V で貼り付けてください。はい。で、もう一回クリック忘れずにしてくださいね。じゃあ、こんな感じで寸法とかも全部出てきますので、この状態で何として使用するのかをまず選択してください。まあ、今回ですね、梁とか屋根なんで、で、屋根がないんで、梁にしておきます。で、ここで選ぶときに注意なんですが、これは何なのかって言いますと、どのツールを押したら出てくるのかっていうのを指します。だから今回ですと、針ツールを押すと出てくるよっていうのになります。で、もう一つですね。この状態で構造部材ですね。構造変えたいと思いますので、今のままだと見てください。レンガになってますよね。このレンガ、嫌じゃないですか。なんで、決まってるなら、これって結構重要なんでね。断面で聞いた時に出てきちゃいますので、まあ、木材でいいんじゃないですかね。木材の2とか3とかにしときますといいんじゃないかなと思います。で、もうそれも全部いけたよと。ちゃんと決まったよと。この状態で OK していただきまして、で、針もいけてると。と行きましたら保存です。保存を押していただくとここに入りましたね。ここに入ったってことは、針ツールにも入ってるってことです。じゃあ行きましょう。3D を開けてください。まず、大体の場所で、はい、針を開けます。はい。デフォルト設定いつも通り押しまして、セグメント開けてください。セグメントを開けたらここを選べますんで。で、カスタムです。ここ重要です。カスタムを選ばないと絶対出てきません。このカスタムからカスタムを選択で、はい。11断面形状、今作ったやつですね。が出てきます。これ、見てください。この僕の作品で作ったやつですね。これもずっと残るんで、自分のアーキャドには。はい。断面形状を押します。じゃあ、こんな感じで先ほど木材を選んだので、こんな感じ。あ、ちゃうな。はい、先ほどの上書きを消してね、先ほど木材3を選んだんで、この木材の構造が木材となっております。この状態でですね、OK を押しまして、はい、一回クリックしてください。で、今回この向きなんで、はい、厚さだけ好きにしていただいて、あとは高さとかをね、自分で変えて、図面見ながらとかね、こんな感じになってるんで、ちょっと合わせてとかしていただいたらもうこれで OK です。どうですか？まあこれはもう消していただいて OK です。どうですかね？これまあ結構ややこしいっちゃややこしいんですけど、あとまあややこしいっていうかめんどくさいんですよね。まあ最悪ね、このモルフツールを使って作ることは可能っちゃ可能なんですよ。例えばこんな感じでしてね、厚さだけ加えて、で、一個一個こうやってポリゴンを打って、こんな感じで自分で好きなようにボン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 ってやっていくのもありっちゃありなんですけど、こっちの方がめんどくさいです、正直。なんで絶対、こんな感じで梁とか屋根とかを作りたいのであれば、この断面形状をおすすめします。絶対に。はい。めんどくさいのはこのコピーするまでの曲線を作る間だけなんで。ここをうまーく集中して作っちゃえば、もうこれをもうあとコピペしてバババババッとできますので、今説明した通りやっていただくと、なと思います。これを機に皆さん、断面形状ツールうまいこと使いこなして、自分の好きなものを作っていってくれたらいいのかなと思います。なんでも今回、僕が、めちゃくちゃ苦労したのを、パッと簡単にできるように動画にしちゃってますんで、よろしければ高評価とチャンネル登録、並びにコメントいただけると、めちゃくちゃ喜びます。今回の動画は以上になります。ありがとうございます。Invincible.